通信環境によってはなかなか発展途上国では動画を上げれないんですよね。そういうそうです。方々も参加できるように、いわゆる文書、いわゆるそのファイルサイズが小さいコンテンツでも上げれるようにしているという。で、これがまず一つ目の特徴です。で、二つ目は、いわゆるそれらのコンテンツを上げたときに、いわゆるライブストリーミング、動画、文章、それぞれ全てにおいて、その投げ銭を受けられるということですね。投げ銭、つまり、ドネーションを直接受けられる。でそのドネーションでも、まあ、今までですと、まあ、ポイントですとか、あとはまあ現金の、まあ、クラウドファンディングみたいな現金のケースもあったと思うんですけども、発展途上国っていうのは、やはりものすごく今、いわゆる貨幣価値、自国の貨幣価値っていうのはものすごく変動性が高くて、ものすごく不安定性が高い。ですから、まあ、アフリカの諸国を中心として、いわゆるその暗号資産ですね。クリプトカレンシーがものすごく、まあ、流行してトレンドとして流行っているというか、特に若い子たちは、かなり保有率が高いですね。まあ、はい。そういうことからも、我としては、そのドネーションを、いわゆるこのクリプトカレンシー、まあ、イーサリアムなんですけども、まあ、それでできるようにするということ、まあ、それをサービスとして提供しています。で、あと2つありまして、えーあともう一つは、クレジットレーティングというサービスがあります。で、これは、その、ユニプラットの中で活動していただいたときに、まあ、いわゆるこう、閲覧数ですとか、あとはその研究者同士、事業家同士のいわゆるこう、ノードっていうんですけども、ネットワークがこう、組み立ってたとき、それについてのその評価を与えて、まあ、その評価が上がれば上がるほど、こう、点数が上がり、その、いわゆるクレジットレーティングのランキングの上に上がってくると。で、これは何のためにやってるかというと、やはりその、全世界の起業家、研究者を全世界のサポーター、主に投資家なんですけども、こうマッチングするに際して、お互いにとってそれぞれトラストがない状態、うん、確か信用がない状態。に。はい。はい。で特にYouTube もそうですけども、誰でも上げますよね。で無料で上げれるってことはいいことなんだけど、誰でも上げれるので、支援する側からすると、その人が本当にそれをしてるのかとか、うん、もうそういうなかパターンなかちょっとできる。判断がしにくい。うん。うん。で、それのまず一つの一助として、まずクレジットレーティングというところで、スコアリングを与えることによって、クレジットを与えると。うん。それで、まあ、一つハードルを下げてあげる。その、いわゆる支援する側のハードルを下げてあげるということが、まず、大きな、大きなその目的としてあります。で、最後に、まあ、プレイ IP という、プリインテレクチャルプロパ、インテレクチャルプロパティというサービスがあるんですけども、これは、いわゆる、その、まあ、発展途上国の人たちというのは、例えば、研究者であれば、その論文投稿、特にそのレフェリーがいる査読論文というのがあるんですけども、その査読論文というものにこう投稿していかないと、そのいわゆるジャーナルに載らないと、彼らのやはり客観的な信用がつかないんですよね。うん。いわゆる事業家にとっては特許。で、特許も、やはり特許を出していかないと、単純にその動画ですとか、文書ですとか、ライブストリーミングで、そう、まあね、まあ、いわゆるそのコンテンツを出してしまうと、第三者に真似されてしまったら、それでアウトになってしまう。うん。ですから、いわゆる、その、起業家、いわゆる起業家研究者側からすると、その自分たちのコンテンツを出すことがまず怖さがあると。だからはい。そこのまずハードルを下げる。で、もう一つは、その出した、その起業家や研究者が出したコンテンツが、本当にその人がやってるのということを、いわゆる支援する側、投資家が客観的にそれを信用できる、そういう仕組みとしてプレイ p というのを考えています。うん。で、プレイ p っていうのは、いわゆるその、まあ、ブロックチェーンのスマートコントラクト技術というのを使ってまして、まあ、今、全人の子であれば、おそらくもう一般用語になっていると思いますけども、ノンファンジブルトークン、NFT を発行することによって、いわゆる、そこで上げたコンテンツを、動画、ライブストリーミングのアーカイブ、文書、すべてをその NFT 化して、で、それ自体が、いわゆるそのオーナーシップ、サティフィケイトオブオーナーシップになるような形っていはい。うのを、提供してあげる。そうすると、投資家ですとか支援する側というのが支援しやすくなる。で、また、その支援される側、起業家、研究者にとっては、さっきお話しした、いわゆるこう論文投稿するのに、高いところだと何十万もかかって、うん。得票も同じく何十万かかる。でも彼らの国によっては、
まあ、月収がおそらく2万円もない、日本円で2万円もない国なんていうのはもうざらにいっぱいあるので、まあ、そういう子たちにとってはもうその段階でどっかにこう、ちゃんとしたいい大学機関ですとか研究機関に属してなければ、起業家としてもある程度このキャッシュフローがなければ、まあ、特許にしたって、査読論文にしたって機会が全くないんですよね。ですからそういう意味では NFT をその発行することによって、彼らは、自分たちが特許とか査読論文出す前に、これは自分たちがオリジナルということを証明できるという一つの手にはなると思います。で、この4つが、いわゆる、支援する側と支援される側というのを、こう、いわゆるこう、うまくマッチングするため、その信用を創造させるための、機能として動いているというのが、まあ、ユニプラットだと思いますね。先ほどお伝えしていただいたいろいろな最先端な技術を使うプラットフォームとしては多分世界初ですよね。はい、世界初ですね。これは、昨年プレスリリース、2年前か、プレスリリースさせていただいたときに、まあ、専門通信社の方で調べていただいて、ワードファーストというふうに歌っていいですよとなったので、世界初だと思います。おー、そうですね。まあ、はい。みんなにぜひSDGs に興味のある方は使ってほしい。そうですね。まあ、もう2030年まで実はもう7年しかないわけで、まあ今、現段階でまあ、国連に加盟している国自体が、もうほとんどが、もうほとんどがまあ100%みんな SDGs 推進しようということになってますから、ですからそのツールとして、SDGs をまあ実現するツールで、SDGs をいわゆる解決するってなってくると、なんかものすごく予算がかかって、ものすごく時間がかかって、で、ものすごく、なんかこう、大きなことをしなきゃいけないというふうに考えてしまうかもしれませんけども、実はもう、それぞれの、まあ、どういう境遇にあろうが、どんな人でも参加できるし、それはまあ、ユニプラットを見ていただければ、まあ、地域の活動から、個人的な活動から、もしくは大きな、ある程度大きなまあ、プロジェクトの段階もそうですし、まあ、様々なまあ、規模で、SDGs には取り組めるということを、まあ、ユニプラットで、皆さんに理解してもらえればな、というふうに考えています。うん、はい。じゃあ、最後の質問なんですけれども、まあ、先ほどのおはい。話と、まあ、関係があると思うんですけれども、じゃあ、はい。SDGs に興味がありますが、ちょっとどこから何をやればいいか、なんか悩んでいる人が多くいると思うんです。はははそんな人たちにはい。何かアドバイスとかがないんですか？はい。まず SDGs は何かということでいけば、まあ本当にまあユニプラット自体がもう、おそらく SDGs のエンサイクロペディアになってますので、中に入っていただいて、で、まあ17のゴールそれぞれも、まあ、ユニプラットの関連ページの中に説明がありますので、まあ、そこで、まずちょっと学習してもらう。でもそれも、専門家になるわけではないので、まずゴールは何なのっていうことをはっきり決めていただければ、まあ、それはまあ、例えば医療系の分野であれば、SDGs の3番があって、まあ、ヘルスケアの推進ってことを進めれば、それはもうイコール SDGs の推進にもなりますし、あとはまあ、いわゆるジェンダーイコーリティですとか、あとまあとはまあ、水資源の問題ですとか、あとはまあ、一番最後のゴールであるそのパートナーシップの構築ですとか、まあ、こういうのっていうのは、まあ、特に人事の子たちでも非常にやりやすいものが多いんじゃないかなと思うんですよね。うん。だから、あんまりなんだろう、SDGs ってなんかすごく難しそうで、専門性が高そうで、ちょっと僕には、厳しいなっていうふうに思うかもしれないですけども、まずは自分の、その、町ですとか村ですとか、その自分の地域のエリアを、まず良くしようと。まあ、ゴミを少なくするですとか、あとはその不安定になっている電力をどうにかしようとか、あとは、まあ、そういうもう本当一つ一つのこと、一つ、まず砂浜で一つゴミを一個拾っただけでも、それで SDGs のもう活動ですし、それが、まあ、日本的に言うと、まあ、塵も積もれば山となるということで、その小さな小さな活動というのが大きなもうムーブメントに変わってきますので、だからまあそういうことを考えて、あまりこう、まあ緊張せずに、あまりね。そんなすごいことできないと思わずに、SDGs 活動をまずできるところから始めてほしいなというふうに考えています。あとはその SDGs の活動をしている人たちを支援する側ということでいけば、今、SDGs の活動している方々っていうのが、やはりまあ、暮らしと直結している。
例えば気候変動が直接影響するですとか、それによってその食糧難になったり、その気候変動によってさっきのその海抜でどんどん土地がなくなるですとか、そういう方々っていうのはもう嫌おうがなくもう SDGs でやらなきゃいけないので取り組んでるわけですけども、ただそういう方々っていうのがやはりその所得レベルっていうのが、必ずしも高くないケースが多い。ですから、例えば、僕らが、例えば僕は日本人でお昼1000円使うとすれば、で、その1000円を、いわゆる SDGs の活動しているある発展途上国のあの子に、例えばイーサリアムでドネーションするとした場合、彼らのいわゆる月収っていうのが、おそらく5000円から1万円の子っていうのがもう多くいると思うんですよね。その子たちにすると1000円っていうのはものすごくインパクトが強い。ですから、そういう意味では、はい、そういう特に先進国にいるジェンジーもそう、僕らの世代もそうですけども、その子たちに、いわゆる共鳴して、そのドネーションしてあげることっていうのが、ものすごく社会的なインパクトが大きいということ。で、そこについて、気づいていただいて、SDGs の支援する側の人、したいという人たちも、どんどん参加してもらえばなというふうに思っています。はい。なるほど。やっぱり認はい。知度が大事なんですよね。そうですね。まずは、はい。まずはゼロから簡単なところから一つずつ、で、自分の興味あるところをやればいいわけで、で、そうです。SDGs っていうのは17のゴールがあって、確か169ぐらいの分類がありますけども、正直その全部やる必要ないので、そはい。の人が一番興味があること、今自分自身が仕事をしていて、結びつきやすい SDG のゴール、はい。決めて、意識して、活動されればいいと思うんですよね。ありがとうございます。いろいろ。ありがとうございます。なんでしょう、私自身も、正直にユニプラットに、まだ入っていない時は、うん、確かに SDGs とは何なんだろうみたいな、うん、私にうん、は関係ないんだろうと思ったんですけど、やっぱりうん。実際に、自分で入ってて、いろいろこういうインサイトをいただいて、そんなに難しくないことですよねって思うようになりましたね。なので、小さいことでもできることは絶対あるっていう認識になりました。はい。なんかいわゆる、アリの一穴って言い方になりますけど、今風でいけば、いわゆるバタフライエフェクトですよね。はい、やっぱりそうです。それぞれ一人一人が意識して、小さなプラスの動きっていうものを全員がやっていけば、ものすごく大きな、良い動きのムーブメントになると思いますね。そうですね。それはインドネシア語ではい。ことわざがありますよ。ああ、そうですか。えっと、どんなことわざですか？えっと sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit ということわざで、日本はい。語で言うと、先ほどおっしゃった通り、少しずつ、山盛りになるっていう意味ですね。ああ、バグスカリ。僕そういろいろ説明していただいてありがとうございました。いいえ。新しい見通しになりましたね。あ、そうですか。よかったです。はい。はい。これでみんなにも、全く知らない方も、うん。ちょっと知ってるけど、ちょっと私に関係ないって思う方にも、もう少し、意識していただくようになれば嬉しいですね。そうですね。はい。この SDGs の義務に関して、これに関して言えば、目標って言ってますけども、人類の実はもう義務なので、そうです。やらないと自分たちが困るんで、そうなんですよ。そうです。だから、それはもう若い子から老若男女問わず、やらなければいけないことですね。Okay, that's it. Our interview with Karita-san. How was it? I really hope that it could help you have a better understanding about SDGs itself and why is it really important for us to join hands in achieving all the goals because it matters for all of us. And yeah, it is in our hands. Like you can't say that it's not my business or it's not related to me because it is. For the next video, I will interview different guests with different background and expertise talking about the SDG goal one. So stay tuned for more insightful videos about SDGs and let me know what you think about this video or well whatever whatever you think about me or the guest or anything's fine. Well, to be honest, I'm an amateur in doing video and doing podcasts, so
I would appreciate every advice from all of you. So leave a comment below. I will read it, and well, hopefully I will do better on next video. Okay, bye.